ジュールでもこんにちは。でもネイバーズ坂へようこそ。パーソナリティサラです。香りです。フランス留学77日目、77ですって。ラッキーセブンですよ。ね。ラッキーセブン。きっといい話になりますよ。はい。本当ですよ。毎回私たち2人が日々の気づきや留学、異文化について語らい、緩やかに海の向こうを目指していく、そんなトークプログラムとなっております。はい。ありがとうございます。77日目。ね。今11月の、中旬に差し掛かろうかなとなってきてますけどね。もう年末やんっていう。そうじゃん。やばいじゃん。ね。もうクリスマス待ちはしておりますけれども。ね。本当ですね。あっという間に。ね。パリはですね。ハロウィンが終わったなと思ったら、ハロウィンもすごいなんか、結構謙虚なハロウィンが、ピュンって終わったなと思ったら、もう翌日からクリスマス全開になりました。あ、ハロウィンに謙虚さとかある。やっぱね、渋谷とかに比べたらそりゃって話。そうね、確かに。ね、よっぽど日本の方がハロウィン文化発達してるかもしれない。発達してるけど、こっちなんとはいくつかそのエラスムスのイベントとかでそのハロウィンのイベントがあったり、それ以外にもその近くの公園っていうか、大きい公園でそのハロウィンの仮装イベントがやってたりとかしたので、割と渋谷ほどカオスじゃないですけれども、割とハロウィンはなさってました。終わった瞬間にクリスマスちゃんでしたけど、ごめんなさいね。エラスムスって何ですか？エラスムスは何かっていうとですね、いい質問をいただきました。先生って言ってもなんかね、ちょっとうまく説明できる自信がないんですけど、EU に入ってる国の学生たちの学生団体みたいな話なのかなね。そこでなんか私たちはもちろんその国籍が日本なのでできないんですけど、そのエラスムスできる人もいいのかな、ちょっとごめんなさい、そこはきちんと調べていただきたいんですが、そのエラスムスに加盟している学校とか学校の中であれば交換留学ができますみたいな。でそれを利用してこうエラスムスのイベントに行った時に去年はスペインに留学してたんだよねっていう子がいたりだとか、フランスからスペインに留学してたんだよね、そのエラスムスの交換留学制度を使ったんだよねっていう話をしていて、なのでそのパーティー的なイベントもあれば、言語ランゲージエクスチェンジのイベントが毎日のように打たれてたりとか、例えば日本語フランス語のやつにこの前行ってきたんですけど、そういうのもあったりだとか、で要は横のつながりを学生同士で増やしていこうよと。で、フランスにいる学生の中にはエラスムスのランゲージエクスチェンジの制度を利用して来てるランゲージエクスチェンジじゃないですね、交換留学の制度を利用してきている別のヨーロッパの子たちとかもいたりするので、要は外国から来てる子たちで横のつながりを増やして、言語並びにそれ以外のところも含めて楽しんで交流していきましょうよみたいな、そういうそういう団体になってます。いいですね。なんか国に閉じたものではなくって、いろんな大学ないしはいろんな国の学校と一緒になんかいろいろできるって面白そうですね。面白いですね。同じように MBA の人でどんなことやってるんだろうとか、そういう聞く上でも面白いんじゃないかなとも思うし、サラもね、サステナビリティ関連のね、学校の人たちがもし見つかれば、どんな感じで今どんなことやってんの、私興味あるんだけどとかって、そういう話も面白そうだなと、思うので、単に楽しむ上でもいいかなと思っています。いいですね。いろんな文化の違いとかにも出会いそうな気がする。要は年末ですよっていうことなんですけど、それではじゃあね、今日は何話すのかっていうありがとう。そうじゃないとね、もう一気に50分とかいっちゃいますか
またね、そうそう私の家族からクレームが来ますから厳しい。はいね、良き言葉をいただきますから。はい、ということで今回のテーマは、授業もね2ヶ月3ヶ月経ってきてますけれども、文化の違いとどう日々向き合っていますかと。はい、でもちろんいい点もあれば、時には難しい点もあると思います。そういったところをサラと香織それぞれの、学校での経験をもとにシェアしたいなっていうのと、ね、皆様の意見も聞けたら嬉しいなと思いながら、今回のテーマに選ばせていただきました。確かに。もう結構仕事もそうだけど、やっぱり今みたいな交換留学みたいな話って、すごくもうコロナ禍明けてからどんどん加速してると思うし、多様化社会の中でどうやって一緒にやっていく、うまくやっていくのか、みたいな話は、すごくこれからもホットトピックにどんどんなっていく気がする。けど、香りの話ちょっと聞かせて。なんか最近あったんでしょ？ありがとう、そうね。私、サラもそうだと思うんだけど、今まさにそのグループワーク全盛期で、全盛期って何やねんって話ですけれどもはい、壮大、いいね、いいね。並行して、2つとか、3つとかをこなしながら個人のアサインメントもあってっていう状態かなと思うんですけれど、一つのグループワークで、私の前職製造業なんですけれども、製造業の生産管理をしていた時がありまして、で、サプライチェーンの授業でですね、ぜひじゃあ私の前職の経験をもとに、そこからテーマを選んでケーススタディやりましょうかっていうことになったんですよね。で、5人チームメンバーがいたんですけれども、やはりどのグループワークでもそうかなとは思うんですけれども、大体こんな感じかなと思うんですよね。1人か2人すごくオーナーシップあるけど、それ以外はちょっと We will see みたいな感じで、はい、で私のところもそうでしたと。でじゃあそれ以外のその人たちってどういう場合が多いかなっていうと、要はオーナーシップを持って初めにどんどん発言していく子たちにこれいいんじゃないって助言するポジションの子がいたり、じゃあこれ調べてみるねっていうナイスアシストをしてくれる子っていると思うんですよね。はい、それは非常にありがたいなと思いますと。でじゃあ一方で全くやる気ない、本当に話も何も聞かないみたいな子もいたりだとか、これあるあるだと思うんですけど、はい、で聞いてはいるんだけど本当に何もしなくて、言われたらやることはやろうとはするけど、すごくリプライが、芳しくなかったりとかっていうような、話で、要はすごくオーナーシップを持つかやる気を出してくれるのって半分くらいの時もあるよねって話がしたかったんですよね。でじゃあオーナーシップを持ってる側の話で言うと、大体 2,30% ぐらいかなと思うんですけれども、その中にもねカテゴライズがあるかなと思っていて、もちろんオーナーシップは持つんだけどみんなの意見を聞くよっていう話なのか、聞いてもうこれが絶対正しいからっていう風になってしまう場合もあるかなと思うんですね。これはもちろんその人の問題というよりかはテーマだったりその時のタイミングにもよりますし、ジャッジメンタルになりたくないんですけれども、例えば私どちらかというとこういうふうにやってきませんかと初めに発言するタイプなんですけれど、できる限り皆さんの意見を聞いて進めていくタイプではあるかなと思うんですが、例えばこだわりが強いともしかしたらいや絶対これが正しいからっていうような断定的発言をしてしまうかもしれませんというような感じで、同じ人でもそうなるような可能性があるんじゃないかなと思っていますと。なので何かしらグループワークをして、でそこでグループ個人のワークではないので、思う通りにいかないことってありますよねと。ただやはりグループの最大公約数を求めていくっていうことがチャレンジングであり楽しいことでもありますよねと。そうすると個人だけでは成し得なかった
ことを達成できるかなと思っていて、今回の私のグループワークでも私の経験をもとにみんながいろんなこの理論が合うんじゃない、学術的にとかって言ってくれたりとかしたんですよね。で私はどちらかというと仕事として実践的にやっていたものですから、いやこの理論は机上の空論になるんじゃないとかっていうようなここまで嫌な言い方はしてないですけど、時にねそういうような言い方を、そういうような発言をしたりしながら進めていってました。でその中でああでもないこうでもないという、フリクションが時にあったりして、でそれは個人の問題っていうのももしかしたらあるかもしれないんですけれども、国籍の違いでもっとそれを詳細に言うと、同じ国でも日本でも日本人だから全部こうっていう単一的に語れないのと同じように、この地域だとこういう歴史的なコンテクストがあるからこういう考えを取る人が多いよねとか、そういうところがこの彼女たちの要は何もモチベーションないですみたいなところにつながっているのもあるのかもって思ったりとかしたんですよね。要は例えばインド人の子とかだと、教育って日本と違って義務じゃなくて権利なので、絶対聞かなくてもいい部分がありますと。ただ自分がしなければしたいと思うことに関しては本当に競争社会なので、人の意見を聞く前にも自分が言わないといけないことを全部言わないと生き残れませんとか、そういうところで20年25年30年生きてくるとそういう思考回路になりますよねとかね、もう自分の主張をとりあえず行う、で相手の話を聞かない場合もあると。でそこで感情的になるんじゃなくて、じゃあでも彼らから学ぶことももちろん多いわけなので、どう時にはコンプロマイズしつつ、時にはどうギャップを埋めていきつつ、じゃあこの化学反応いいかもねみたいなところに持っていくと、すごく大変だったけどいいグループだったなって思える、それってよくないっていう経験をしましたっていう、ちょっとね長くなりましたけど、私のエピソードはこういう形になります。ちなみにそのグループワークは結局どう評価されたんですか、先生からは。グループワークを評価された点で言うと私の経験に基づいているので、なんていうんですかね、何がプロブレムステートメントなのかがはっきりしていた。ざっくり製造業、この生産この製品について扱いますっていうレベルではなくて、その製品の中でもスペシャルオーダーのものだけを扱いますとか、じゃあこういう課題があって、じゃあルートコーズアナリシスをしたらなぜ分析ですよねをしてっていうところも一回やったことがあることなのでクリティカルにできたんではないのかなと。でもちろんデータが全部残っているわけではありませんし、今私は前職で働いてた時の人たちからね、インタビューはできてもデータをもらうことはやっぱりNDA 結んだとしても難しい部分がありますから、その中で、クラスメイトから出してくれたチームグループメンバーから出してくれたアドバイスにも基づきながら実践的な経験を論理に当てはめていくっていうことができたんですよね。そこに架空のというか推定のデータも入れてなんて言うんでしょう、ディテールを見せることができたし、それがロジカルに何が問題でそれをどう解決できるのかっていうのを示すことができたっていうのを評価していただけたかなと思っています。なるほど、なるほど。なのでその評価ポイントがちゃんとアチーブメントまでに持っていけたのすごいですね。なんとか本当にその発表が終わるまではみんなもう終わったって思ってたと思うんですよね。なんかその発表の前日当日までもうちょっと話したくないくらいになるくらいに、話したくないって言うとあれですけれども、もう多分みんな緊張もしているし、結構時間をかけて何週間か何週間何十時間もかけて、ああでもないこうでもない、お前話聞いてねえじゃねえかみたいなこともありながら進めて、で紆余曲折があったり、そもそもの何を大事にするかっていうそのプレゼンにおいて
の価値観も違ったりだとか、はい、うん経験、私はその製造業の経験があるけどそれ以外の子たちはないから、そもそもいくら頭のいい子たちであってもですね、百聞は一見にしかずじゃないですけれども、ね、問題が分かりにくかったりするじゃないですか。はい、日本と独特の問題もあったりとかして、日本でかつ日本の製造業独特の問題もあったりとかして、そこをまずなぜこれがプロブレムステートメントになりうるのかまでにも時間がかかったりだとかしたので、その中でじゃあ何が発表として求められているんだろうか、ここの授業で学んだロジックセオリーは何か、それをどう実際のデータとあるいは推定されうる極めて実際に近しいであろうデータを表示しながら計算して、じゃあこれ私の実際の経験あるいは今後のアチーブメントとしてその会社が達成するであろうアチーブメントをどう論理的にロジカルに示したかっていったところを、みんなの協力なしではできなかったかなと思いますが、発表が終わるまでもう最後らへんはもういい、個で動こうみたいな多分なりかけてたんじゃないかなと思います。はい、ただね、結果的にはいい、化学反応が起こせたかなと思うので、なんだろうな、結果論になっちゃいますが、はい、でも本当それって多分いろいろ学びが多分個人的にもあったと思うけど、話聞いてる感じだとなんかそもそもなんで日本って多様化する必要があるのかみたいな話にもつながってくるかなと思ってて、なんか正直同じ日本人、同じバックグラウンドの人間、同じ思考性、同じ姿勢を持ってる人が5人集まった方が話絶対早くまとまるじゃないですか。効率もいいですし、多分別に悪くないと思うんですよ。なんか出来上がる成果も別に悪くはないと思うんです。なかなかなんならいいものが出てくると思うんですけど、その中でなぜ多様な人種、年齢層、バックグラウンドを持っている人が集まる必要があったのかみたいなところが結構鍵だなと思ってて、ちょっと私の話をちょっとシェアすると、ちょうど最近そのなんか気づき、本当に小さなものなんですけど、気づいたことがあって、今私もグループワークをやっています。で、内容が高齢化社会をちょっとトピックに、今出していて、それで今まとめてるんですけれど、日本を成功事例として置いたときに、台湾も同じ、問題を今抱えています。それはその将来抱えることになります。その、課題に対して、日本ないしは他の国がどういうふうに解決をしていくのかっていう話、ストーリーラインでまとめてるんですけど、もともと最初のデータ集め、下調べみたいなところをみんな分担してます。で、私と台湾人の子たちと、基本的にアジア出身の子たちが、前半やって、発表ないしは最後の意見交換の部分とか、仕上げっていうところはフランス人の生徒も含めてみんなでやりましょうっていう感じで、まずは少数で今回してたんですよ。で、最初元々の原案を、ドラフトを作って、持っていったときに正直なかなかいいものができたと思うんですよ。テクノロジーを組み合わせて、ちゃんとソリューションに導けるいいドラフトを作れたなと、なかなか自分で言うのもあれなんですけど、自画自賛をしていましたと。はい。で、実際持っていったときに言われたのが結構面白くて、フランスって高齢者の、テクノロジーへのアレルギーが非常に激しいと。だからなかなか意見としては面白いけど、もう少し人と人とのつながりにフォーカスしているようなコミュニティ形成とかについての素材とかも必要なんじゃないかっていう意見をくれて、結構それってもちろん個人の違いでそのズレみたいなのが発生した可能性もあるんですけど、結構その文化とか国の違いで視点がやっぱり狭くなっていたところはあるかもしれないなっていう気づきをちょうど昨日今日しております。素晴らしい。なんかフュージョンがあって、なんか要は先ほどサラがいい発言をしてくれたなって思うんですけど、要はその最初リサーチをアジア人の東アジア側の子たちでささっとやって、しかもいいものができたと思っていましたと。実際いいものであると思うんですけどね、私は聞いて。
でただいいモデルであるんだけどイノベーションがあるかっていうとそうじゃないのかもしれないと。よりいい化学反応を起こすためにダイバーシティがある、その一歩先に行くためにやはりごめんなさい、薄い知識で語って申し訳ないんですけど、なんていうんですかね、生物学的にもですね、同じような体質だったりだとか特徴を持っているもの同士が交配を重ねていった場合、イレギュラーな、災害だったりとかに弱いみたいな話あるじゃないですか。ちょっとごめんなさいね、薄い知識で申し訳ないんですけど、いやはい、それと同じかなと思っていて、確かになんか私も薄くなっちゃうんだけど、なんかもう少しイメージつきやすい具体例あったらいいなと思って思い出したのが、なんか例えば日本のサイゼとかガストとかファストフードとかファミリーレストランか、今注文って全部タブレットでやるのが結構当たり前じゃないですか。で、基本的にその食べ物とかもうロボット、猫型のロボットみたいな子がこう出てきて、それを取ってって、お会計も基本的には対人じゃなくてもできるようになっちゃってる。もう己一人で機械さえあればできるみたいな社会で回ってるかなって思ってるんですけど、その話をフランス人の子たちとかにすると、そのタブレットこっちだったら盗まれちゃうよとか、あとは高齢者の方って結構それ使うの大変なんじゃない？それってみんなどうやって回してるのっていう、もう考えれば確かにそうだよね。でもそれって確かに日本ってどうやって回ってるんだろう。改めてこの日本ってすごい安全でなかなか均一化されてる社会なんだなっていう、なんか異質性をすごい今感じてます。そうですね、やっぱ性善説に基づいて、もうそれが問題になるかもってことすらですね、意識してないっていうことが問題っていうんでしょうか。はいタブレットを置いて、タブレットを置くよねと、取られるかもしれないねがもうないんですよね。そもそもそこが、取れるかもしれないが問題に上がってこない。そこが社会構造というかの違いでもあるのかもしれないんですけれど、ただフランスの子の場合はそういったことが日常的に起こりうる環境で、育ってきてるからこそそこに目がつくというか、でそこから私たちも新たな学びを得られたというところで、新しいサービスとかを考える場合にもそういった視点が日本人の私たちが気づかなかったポイントを気づいてくれるという点で、いろんな文化、いろんな国、いろんな特徴を持った子たちとワークすることが大切なんだなと改めて思いました。簡単に言ってますけど、簡単じゃないんですけど、簡単じゃないんですけど、でも、結果楽しいことは楽じゃないというところで、そうですね。っていうことなんでしょうね。頑張っていきましょう。確かに。ね、そういうところでしょうか。といったところで、いい感じですよ。20分ぐらいですよ。ね。といったところで、今回はここまでにいたしておきましょう。ネイバーズ坂では皆様からのメッセージをお待ちしております。もし質問やコメントなどございましたら、番組概要欄に記載しておりますメールアドレス、neighborsaka@gmail.com、neighborsaka@gmail.com、または Google フォーム宛てにお送りください。Spotify、YouTube、Podcast など番組ページのフォローも引き続きよろしくお願いいたします。それではまた月曜日、来週の夕方5時にネイバーズ坂でお会いいたしましょう。ここまでのお相手はサラと香りでした。おばばばなんか今空気抜けなかった。空気抜けてったけど。なんかね、何回かちょっと私が遅かったなと思ったから、ちょっと今日早く言おうって思って失敗いたしました。もうこれ揃うことないんじゃないって昨日友達に言われました。ね。ダイバーシティの社会だから。ダイバーシティ社会だから。揃えなくていいんだよ。これが化学反応だ。そういうことだからな。見てろよ。そういうこと。そうだ。20分で終わったぞ。どうやね。